アメリカ海軍 FCLP 陸上空堀着陸訓練施設の新たな移転先及び自衛隊基地建設予定地として決定したのが鹿児島県の馬毛島である。今回はこの馬毛島に決定した経緯や基地建設計画及び整備される施設のイメージ図から実際に開発が始まるまでを詳しく見ていきましょう。島全体を基地にする一大プロジェクトですからね。防衛省は2021年8月6日、鹿児島県西之表市馬毛島へのアメリカ軍機訓練移転先と自衛隊基地計画を進めており、島内に整備する港湾施設のイメージ図を公表しました。すでに公表されてきた主滑走路や横風用の滑走路、関連施設建設等に加え、現在、空母への改修工事が進められている海上自衛隊の護衛艦、いずも、型も入港できるような大規模な係留施設や仮設の桟橋3本が設置されるとのこと。馬毛島は、種子島の西およそ 10km の先に浮かぶ無人島で、南北 4.5km、東西 4.5km、面積 8.2km で、この島の周辺は、漁業資源が豊富で、漁師の生活を支えてきました。前に、この馬毛島を所有していたタストンエアポート社、東京、当時は馬毛島開発といった、その当時は、従業員15人が住民登録されていて、有人島扱いになっていましたが、違法に開発されてしまい、森林が 44% も消失したようです。これまで、日本国内では、第7艦隊の空母艦載機の陸上空堀着陸訓練、FCLP が、厚木基地と横田基地などと併用で実施されてきましたが、騒音問題によって、1991年、平成3年、8月からは、小笠原諸島の硫黄島航空基地で行われるようになりました。陸上空堀着陸訓練、フィールド、キャリア、ランドイング、プラクティス、通称、FCLP とは、陸上で行われる空母艦載機の離着陸訓練のことで、滑走路を空母の甲板に見立てて、連続離着陸、タッチ&ゴーなどの訓練を行うものです。FCLP は、空母出航前に、空母艦載機パイロットの資格を回復するために必要な訓練とされています。空母ミッドウェイが横須賀を母港化した1973年、昭和48年に、三沢、岩国の各飛行場で開始され、1982年、昭和57年からは、主として厚木飛行場で実施されていました。しかし、夜間の訓練、NLP による深刻な騒音問題が発生し、また、アメリカ軍側も、厚木飛行場では、十分な訓練ができないとして、代替訓練場を要請し、暫定措置として、平成3年から、硫黄島での訓練の一部を開始、平成5年度以降、本格的な訓練を実施しました。硫黄島は、日本から遠く離れているため、空母艦載機離着陸訓練 FCLP の実施による騒音問題は解決されましたが、アメリカ海軍は、厚木基地から硫黄島基地まで、1200km もの距離があるため、移動距離による訓練への負担等が問題となりました。2017年には、空母艦載機が山口県の岩国基地に移転しましたが、アメリカ海軍は、パイロットの疲労や航空機の疲弊、燃料消費などによる経費増大など不満を持っており、近い代替地での FCLP 実施を要望していました。訓練の多額の費用は、日本が負担していにもかかわらず、訓練場所への不満が出ていましたし、配備地の岩国基地から、遠く安全面でも問題となっていました。南西諸島周辺の自衛隊の施設は限定されており、緊急時、及び、兵士の活動、訓練拠点が必要であり、そこで、代替地として、
岩国基地から近いということで、関係者が注目したのが馬毛島でした。防衛省は、馬毛島に自衛隊基地ができれば、我が国の平和と安全に非常に大きな意義があり、大規模災害発生時には、この地域における救援活動がより的確に行えるようになるとしています。そして、防衛省は2010年、平成22年に馬毛島を自衛隊施設として使用すると決定。飛行場支援施設、隊員の宿泊支援施設、駐機場施設、燃料施設、格納庫の建設、航空基地だけでなく上陸演習場、事前集積拠点として利用することに加え、災害派遣時の物資集積場としても使用する計画を立案、種子島などで地元説明会を行っていました。そこで、日本政府は、馬毛島を、アメリカ軍の空母艦載機離着陸訓練 FCLP の候補地として、日米安全保障協議委員会、2+2の公文書に表記しました。2018年、平成30年には、馬毛島を、海上、航空両自衛隊拠点として使用する方針を発表。翌2019年に、およそ160億円で、防衛省とタストンエアポート社との間で、馬毛島の売買契約を結びました。軽空母化の改造工事が進んでいる海上自衛隊の、いずも、型護衛艦に、艦載予定の F-35B 戦闘機は、宮崎県の新田原、ニュータバル基地に配備されることが決定しています。この F-35B 戦闘機の離発着訓練を馬毛島で行い、他にも自衛隊訓練では戦闘機 F-35、F-15、F-2 等の連続離着陸訓練タッチ&ゴー、戦闘機や空中給油機の機動展開訓練、オスプレイも含めたヘリコプター等からの展開訓練を実施する可能性があるという。防衛省の馬毛島基地のイメージ図を見ると、島東側の海岸線に予定されている船の係留施設が気になりますね。これによって19,950トン、全長248メートル、全幅38メートルの出雲、型護衛艦の接岸や入港が可能になるということです。この係留施設は、桟橋の他には防波堤や消波塞が建設される予定で、これらは大量の物資搬入や人員、燃料の海上輸送には必要不可欠で、沖合1300メートルの距離まで延伸されるということです。さらに滑走路に沿って、駐機場スペースと関連施設、管制塔などが建設される飛行場支援施設、訓練施設などの他に、航空規格納庫、燃焼、弾薬庫、揚陸施設なども、イメージ図には配置されているのがわかります。馬毛島は、海抜最高点でも 71.7 メートルしかない、平坦な島で河川もなく、横風対策として滑走路が交差するように2本建設され、風向きに関係なく航空機が離着陸できるように考慮されています。馬毛島を管轄する種子島の西之表市では、2021年1月に市長選挙が行われ、基地整備に反対する矢板氏が、わずか144票差で当選し、この結果に、馬毛島の計画推進を懸念する声がありました。西之表市議会は、自衛隊施設誘致に賛成の姿勢を示しており、今後は、市長&反対派市議 VS 推進派市議の動きに、注目が集まっていると言われています。夜間、訓練飛行による騒音被害、基地建設による環境破壊を懸念して、種子島では反対の声が根強かったが、種子島島内の3市町村のうち、中種町と南種町では、自衛隊施設整備に賛成派が多数を占めていました。防衛省は、航空自衛隊、海上自衛隊の馬毛島基地に、恒常的に勤務する自衛隊員は150名から200名程度を見込んでおり、
自衛隊員とその家族は、種子島の西之表市、中種子町、南種子町に建設する予定の宿舎に居住することとしています。部隊の運用や交通の便、生活環境などを考慮した上で、宿舎の場所を選定し、種子島の中央に位置する中種子町の浜津脇港を、隊員の通勤港として活用し、種子島・馬毛島の間を運航する定期便を、民間の業者に委託する予定である。基地の建設に伴って、基地や宿舎での生活必需品の地元での購入、若い世代の人口が増えることは、種子島にとっては、地域の経済の活性化につながることは、言うまでもない。横須賀を母港とするアメリカ海軍第7艦隊の空母ロナルド・レーガンは、乗組員の休養や補給整備のために、年に数ヶ月は横須賀に寄港しています。その間に、艦載機パイロットは、空母離れ着艦した区維持のため、陸上飛行場における FCLP の実施が義務付けられており、馬毛島は、そのアメリカ海軍空母の FCLP 用の硫黄島基地の代替施設としての利用が目的でした。FCLP 陸上空母離着陸訓練は、連続したタッチ&ゴーを伴うが、訓練時間は、午前10時頃から深夜3時頃まで、昼夜の区別なく実施されるそうです。年間2回、5月か8月、ほどで1回が10日間だが、回数は、5356回に、及び、騒音問題が多発していました。2022年4月岸防衛省が、防衛大臣として、初めて馬毛島を訪問し、地元自治体と緊密に、連携しながら馬毛島の施設を、航空自衛隊が管理する、航空自衛隊の馬毛島基地、仮称の整備を進めていくことを明らかにしました。馬毛島の面積の 99.6% は国が購入しました。残り、わずかな面積は、かつて島民がいた頃に建設された学校などで、南西防衛の拠点とする巨大事業により、島全体が基地、要塞となるのでしょうか。2023年1月には、環境アセスメントが報告され、本体工事が着手し、仮設桟橋3本中2本は、2024年前半には完成予定で、その頃には作業員もピークの3000から4000人が入る予定である。防衛省は滑走や誘導路は2025年頃、海上自衛隊最大の護衛艦、いずも、型が接岸、入港可能な係留施設は2027年頃の完成を目指しています。しかし、建設が進めば、森林伐採により、島固有のマゲシカの生態系を破壊する恐れもあり、絶滅危惧を訴える声や、周辺は工業場となっており、桟橋工事などによる漁業への悪影響なども懸念されています。アメリカ軍の空母の FCLP 用の施設のために、マゲ島に新たに滑走路を整備する必要が本当にあったのか、疑問も残ります。2023年5月現在、種子島では、この整備に、反対が 50% あり、不安な人々が多いことも事実です。